石橋様ですか。平井ですけども、すみません。今、お電話大丈夫ですかね。ちょっと早速ね、見させてもらって、CPU クーラーちょっと一旦取り外したんですけども、そしたらね、ちょっと一つね、報告しとかないといけないのが、この CPU グリス、たっぷりつけられてると思うんですけど、それはいいんですけども、なんかちょっとつけるときに、漏れたっていうか何かちょっと、それが付着したみたいで、その周辺の基板のところにですね、CPU グリスが、よく見ないとわからないんですけど、少量、チップのところでくっついてしまってるんですよ。ええ。で、これ見るとちょっともう、割と固まってるような感じで、このままだとこれ、ショートしたりとかですね、する可能性が非常に高いんで、一応、とりあえずはちょっと、あの、これ取り除かないと電源入れることもできませんのでね、取り除いてどうなるかっていうのをちょっとやってみるんですけども、それだけちょっと、なんともないかもわかりませんし、ひょっとしたら基板がショートしてたらもう、ダメっていうような、何か故障になってる可能性もあるんでね、ちょっと前もってそういうことが起きるんで、ちょっとね、CPU たくさんつけすぎて、で、ちょっと、あれ、こう、糸引くでしょつけた後、なんかちょっとピーって、それがなんかね、よくね、ピッてこう、横に、ついたりするんですよね。それが、それがちょっと基板の横にくっついてます。写真撮ってますけども、とりあえず一遍それ取り除いてやってみますんでね、はい。で、また何かあったら連絡させてもらいます。はい。お願いします。はい。お願いします。